の感覚で落ちていく雨の粒が見えるでしょう。あれ、実は今日のテーマにぴったりなんです。自由落下運動です。まず言葉の意味から確認しておきましょう。自由落下とは、重力だけが物体に働いている状態での落下運動を指します。他の力、例えば空気の抵抗や